皆さんお疲れ様です。アライドと申します。そうですね、今日から、まあ、またお仕事とか、学校とか、まあ、始まる方たくさんいらっしゃると思うんですけれども、まあまあ長い休みやったんで、まあね、ちょっとしんどいですけど、まあぼちぼちやっていきましょうというわけで、今回なるこれやっていくやつなんですけども、まずは、まあ一応イベントですね、まあやってる感じですね、ご報告、ちょっとだけチラッとやろうかなと思うんですけど、まあ大激闘任務は、まあ一応終わりですね。こちらのカカシも一応、まあ人数マックスまで、したんですが、まあ結構ね、まあ大激闘任務に関しては、強い、まあ無課金で手に入るキャラにしては、まあ強いキャラが、まあポチポチと、出てたんですけど、まあこう見た感じ、ちょっと、まあ、まあね、どうなんかなっていうところもあって、まあ実際使ってみた的なやつは、まだ取ってないんですけど、まあ、一応は、マックスまで育てました。で、こちらの、やつなんですけれども、こちらのリングがやっぱりね、かなり強力なんで、そして暁っていうところっていうと、キャラが、まあ、結構出てるのもあって、まあ、自分でさえ、まあ、そこそこ持ってるんで、まあ、このリングはかなり必要かなということで、まあ、これを、作っておるわけなんですけれども、一応、まあ、今回のサスケと、まあ、ナルトとサクラと、共鳴のやつですね、ガチャが、先日3周年の分で来てたんですけど、まあ、そいつらを使って、やると割とサクサク攻略、できるんで、リング作るのにあたって素材とか結構早めにもらえるのかなというところですね。まあ、特にこの、リングで言うと、下の青の方ですよね。青の刻印の方なんですけど、これがまあなかなか暁のメンバーが装着すると、強力な、任務になるんで、これは、作っておくべきかなと、まあ、思います。で、そしてこちらのやつは、まあ、まあ、これもね、今始まったわけじゃないんで、以前からあるやつなんで、まあ、あれなんですけど、まあ、この辺の、暁のメンバーが装着するとっていうところの、まあ、任務ですね。を、まあ、作っておくべきなのかなというところですね。で、こちらの、木陰の試練の方に関しては、まあ、結構、まあ、この、各、影の、任務の、ところで作れる、あれですね、任務を掛け合わせて、さらに強力な任務ができますよっていうやつなんですけど、まあ皆さんご存知だと思うんですけど、まあ結構ね、これがね、まあなかなかめんどくさいってやつで、作っておられる方と作ってない方といらっしゃると思うんですけども、まあ自分もあと1日と9時間っていうところで、まあもう少しかなっていうところまで来てるんで、まあこれはまあ作っていこうかなと、まあ思っておるわけです。というわけで、今回はですね、今日のログインでもらいました、チケット、チケットですね。最後に引いてみたいなと、まあ思うわけなんですけれども、これは、まあ前、以前もらったやつと同じ内容となってますね。エビスが入ってるやつなんですけど、まあ、七段覚醒キャラ、星6に関しては、まあ、内浜だら以外は、まあ、持ってないということで、まあもうどれでもいいですね。まあ、こちらもまあ、前回はクシナアだったんで、まあ、こちらの以外のキャラを一応欲しいかなというようなところです。はい。というわけで、まあ、サクッと引いてみたいなと思います。まあ、全然ガチャ当たってないんで、これぐらいはね、いいの当たってほしいと思うんですけど、はい、週末できましたね。さて、どんな感じで演出が来ますでしょうか。輪っか出ずですね。君の意志を舐めるなよ。はい。で、これも多分新規かな一応新規ゲットでございます、つなで。やっぱり、なかなか確率的にはこっちの方がいうか、星5の方が、やっぱ当たってしまうのかなというような感じですね。まあ、新規ゲットなんで、まあ、最悪大丈夫でしょう。まあ、使うはないかもしれないですけどね。そうっすね。星6までは行くとはいえ、回復キャラになるんですかね。でもないんですかね。攻撃キャラかな。まあ、そう、はいはいはい。あれね。想像再生ってやつですね。まあまあまあ、とりあえずは育ててはみますけれども、まあまた、使う機会あれば使いたいなと思います。というわけで、
今回の動画はここで締めさせていただきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。